こんにちは。シラの日本語ポッドキャストへ来てくださりありがとうございます。シラです。このポッドキャストでは自然な日本語で日常的なことや日本の文化についてお話ししていきます。ぜひリラックスしながら最後までゆっくりと聞いていただけたら嬉しいです。今日もよろしくお願いします。シラの日本語ポッドキャスト。はい、ということで今日はタイトルにもある通り日本人の連絡頻度についてお話ししていきたいと思います。よく日本人は連絡頻度が少ないと言われるのですが、まずこのことについて一つ返答をお返ししようかなと思います。これは半分本当で半分は間違いかなと思います。っていうのも、日本人は友達やお仕事、会社の人や恋人によっても連絡頻度が変わってくるかなと思うので、今日はその友達やお仕事、恋人、この3つに分けて連絡頻度やどのような気持ちで連絡を返しているのかなどについてお話ししていきたいなと思います。まずはじめはお友達との連絡頻度についてですが、これは一番楽に自分の気が向くままに連絡を返している人が多いんじゃないかなと思います。日本人同士だと毎日連絡を送り合う友達っていうのは大人になると少ないんじゃないかなと思うのですが、皆さんの国ではどうですか？毎日友達と連絡を取り合いますか？私自身学生の時は友達と一日に何件もずっとお話ししていたような記憶があるのですが、大人になってからは毎日ずっと連絡するっていうのは少なくなってきたかなと思います。でもずっと学生時代から連絡を取り合っている友達はいて、連絡が切れたというわけではなくて一度終わったというわけではないんですけど、数日に1回連絡を取り合うような友達はいます。なので返事が来たからその日に絶対に返さないといけないみたいなのはあまりなくて、2、3日に1回私が相手に友達に連絡をしたら、その3日後ぐらいにまた友達から返事が返ってくるような感じで、お互い楽に返事しなきゃとか早く返さなきゃとか、そういう気持ちにはとらわれずに楽に自分が返事したい時に返しているような感じですかね。でもなんとなく私が3日とかで返したら3日で返してくれたり、1週間とか空いたらまた1週間とかで返してくれたりみたいな、なんとなくお互いのペースが分かっているからこそこうやって何年も連絡が続いているのかなっていうのは一つあります。こういうふうにずっと長い間連絡を取り合っている友達ももちろんいるのですが、毎日ずっと連絡を取っていない友達もたくさんいます。急に久しぶりだね、元気にしてた？今度一緒にご飯でも行かない？とか、そういうふうに連絡を私からしたりしてくれる友達もたくさんいます。なので会いたい時とか何かこの人に話したいという用事、出来事があった時に連絡して、
そこから会うみたいになることも結構多いです。で、何か用事があって連絡したりとか、私の好きな、例えばケーキがこのお店に売ってたよとか、そういう情報とかを教えてくれる友達がいたとします。そういう連絡、たまにしかしていない友達との連絡は、なるべくその日か遅くても次の日までには連絡を返すようにしています。そして毎日毎日連絡を取る友達ではないからこそ、久しぶりに連絡をしたときはなるべく早く連絡を返して、例えば今度会おうよっていうお話になったとしたら、じゃあいつに会うとか、どこに行くとか、何を食べるとか、そういうお話をしているときはなるべく早いスパンで連絡を返して、早く予定が決めれるように私はするのですが、友達もそういう子が結構多くて、日本人は友達との連絡はそういう風に必要な時だけバーッと連絡をして、また少し期間が空いてみたいな感じで連絡をする方が多いんじゃないかなと思います。なので連絡をしていないから嫌いだとか仲が良くないとか、そういうわけではないかなと思います。次にお仕事、会社の時の連絡頻度ですね。お仕事では連絡はしっかり返します。みんなちゃんと返すと思います。お仕事での連絡は友達とか家族とか恋人と連絡するのとは少し違っていて、連絡しているこの時間もお仕事になるので、何か急用があったりとか、早く返事をしなければいけない内容が多いっていうこともありますが、しっかりすぐに返事をする方が多いですね。数時間以内には絶対に返事を返すことが多いと思います。先ほどお伝えしたみたいに早く返事をしなければいけないものだったりとか、内容もとっても大切になってくるかなと思うのですが、お仕事の人との連絡は主に報告や連絡、相談、確認、こういう内容が多いかなと思います。なので本当に仕事のやり取りをするというイメージですかね。なので反対にお友達とお話しするみたいな世間話、雑談のようなお話はあんまりしない方が多いんじゃないかなと思います。必要なことだけ連絡をしてお疲れ様でしたというふうに終わる方が多いと思います。日本では仕事の連絡はメールもありますが、 LINE を使うことも、かなりあるかなと思います。ですが仕事の時間外に何か確認をしたり連絡をするっていうのは、この連絡を返している間は仕事のお話になるので、この時間も仕事の時間みたいな形で捉える人が多いです。なので仕事の時間以外での連絡は少し気を使う人も多いのと、夜遅い時間、例えば10時以降に、夜の10時以降に連絡をするとなると、遅い時間にごめんねとか、夜分遅くに失礼しますとか、少し夜遅くに連絡をすることに対しては気を使う人も結構多いんじゃないかなと思います。なので
仕事の時間外にごめんねとか、お休みの日に連絡ごめんねとか、こういう風に先輩ももちろん気を使ってくださいますし、後輩から先輩に連絡をしなければいけない時などは、特にお休みの日に失礼いたしますとか、すごく仕事の時間とプライベートの時間を分けて考える人も多いんじゃないかなと思います。そして3つ目は恋人です。これが一番人によっても違うところかなと思うのと、皆さん一番気になるのはやっぱり恋人との連絡頻度ですか？これは人によってももちろん違うし、国によってもすっごく変わってくるんじゃないかなと思うのですが、私の友達とかいろんな人のお話、SNS とかを見ている感じだと、日本人は毎日一応連絡を取るカップルは多いと思います。ですが、1日に1回だけ連絡するようなカップルも多いと思いますし、例えばほとんど毎日のように会っているカップルや一緒に住んでいるような同棲しているカップルなどは、もう本当に必要なこと以外は連絡をしないっていう人も多いんじゃないかなと思います。一緒に住んでいなかったり、例えば週に1回、多くて2回くらい会うようなカップルだったら、1日に3通から5通ぐらいの連絡が一番多いんじゃないかなと思います。この頻度で連絡している人が一番多いんじゃないかなと思います。なので朝、おはよう、今日もお仕事行ってきますとか、朝のおはようの連絡をして、お昼に連絡を返す人もいるかもしれませんが、仕事中にあまりスマホを触ることができないっていう人も結構多いんですね。お仕事の休憩のお昼ご飯の時間も、会社の人、先輩と時間を過ごしていると、なかなか連絡が返すことができないっていう人も結構多いかなと思います。日本では誰かと時間を過ごしているときにスマホをずっと見ていることをあまり良くないと考える人も結構多いかなと思うので、そういうふうに気を使って連絡をあまり返せないっていう人も結構いるのではないかなと思います。なので朝に一度返した後にお昼に返せたら2回ですね。そして仕事が終わったとなって、そこから3通4通5通ぐらい返して、最後お休みで終わる人が多いんじゃないかなと思います。なのでカップルだと相手が今どこで何をしているのかすべて把握したいという人もいるかなと思うのですが、反対に別に会っていない時間はそこまでは気にしないというか、束縛しないというか、相手がどんな風に過ごしていても別に大丈夫っていう人も割と多いんじゃないかなと思います。日本では連絡の量、多ければ多いほどそれがイコール愛情という風にはあんまり考えない方も結構多いのではないかなと思うのですが、皆さんはどうですか？連絡の頻度が愛の量に直結しますか？特に男の人は連絡あんまり返すのが苦手とか、
そんなに必要ないんじゃないって思う人結構多いんじゃないかなと思います。日本ではどちらかというと女性の方が連絡まだかなと待っていたり、返事してほしいのにって思っている人が多いようなイメージがあります。でもこういうふうに連絡をあんまり取らないのは個人の時間も重要。一人の時間、恋人だけど恋人との時間が全てではなくて、自分の時間もすごく大事と思っている人がたくさんいるからなんじゃないかなと思います。恋人と会って過ごしている時間はもちろん2人の時間なのでとっても大切ですが、私たちの人生は恋人との時間が全てじゃないですよね。なのでお仕事を頑張る時間とか、趣味を楽しむ時間とか、もちろん寝る時間とか、好きな人の好きなもの、大事にしているものを大切にしてあげるっていうのも愛情の一つなんじゃないかなというふうに思う方も多いんじゃないかなと思います。なので普段あんまり連絡しない分、会った時にたくさんお話ししたらいいんじゃないかなと思うのと、会った時に最近こんなことしてたんだとか、知らなかった楽しい話がまたできますよね。LINE とか文章で連絡をするよりも、やっぱりお顔を見て直接お話をする方がなんだか愛も深まるんじゃないかなと個人的には思うのですが、なので連絡を毎日何件も何十件もする人が少ないのではないかなと思います。なので日本人のお友達の場合は相手の連絡頻度を見て同じように返していけば問題はないかなと思うのですが、一番の問題はやっぱり恋人、日本人の人とお付き合いをしたいと思った時に直結してくる問題がやっぱり連絡の頻度かなと思うのですが、相手に合わせているだけだと自分もとっても疲れてしまいますし、こちらばっかり不満がたまるのも良くないと思うんですね。なので連絡頻度はどれぐらいなのとか、私はこのぐらい連絡をするのが普通だと思ってたけどどうとか、少しずつ価値観をすり合わせていく時間がとっても大事になってくるのではないかなと思います。はい、ということで今日は日本人の連絡頻度についてお話ししてみました。いかがだったでしょうか？この連絡頻度については友達や会社の人、お仕事と恋人でもかなり違うのと、私自身あまり連絡はまめではない方で、連絡よりも会ってたくさんお話ししたいと思う気持ちが強いタイプなのですが、皆さんはどうですか？一日に友達や恋人とどのぐらい連絡を取りますか？ぜひコメントで教えていただけると嬉しいです。このポッドキャストではこれからも日常的なことや日本の文化についてお話ししていきたいと思いますので、ぜひぜひチャンネル登録をして次回以降も聞いてくださると嬉しいです。今日も最後まで聞いてくださった方、本当にお疲れ様でした。では次回のポッドキャストでお会いしましょう。ありがとうございました。シラでした。